やすい動画作りというか、まずこう無音ですけど、このようなするんですけど、この前にしとった結局ここからすぐ移してここで踏んで、でここで移してで踏んでいくみたいな。なんか例えばカクカクで言うと、こうやってすぐこっちに移動するみたいなですね。でこう来てこっちに移動する。ラインで言うとこのラインを通ろうかなっていうところをまずどのライン打ったらいいんだろうみたいな。それは目的は何が一番目的なんですか？目的はこれ踏んでる時ですね。ここ踏んでる時。こうですね。結局コーンを越えてすぐまず移動するラインを通るという目的が立てとったらば、例えばここでコーンチクッと遅くなっても、真ん中ぐらいで移動すると思う。遅くなったら真ん中で移動できるというか、これを多分入るところをここら辺にしとったら、みんなリカバリーもできるし、コーンの感覚はもう決まってるんで、結局ミスった時にリカバリーができやすいラインを作る。ここで移動してしまう。ここで移動してしまう。簡単に言うとここで移動してしまう。ここのラインを通るっていうのをまず視聴者さんに聞いて、あとはそのラインを通っていくんで、これはあと効率よくで通っていくんだよっていうところですね。ここはこう収めれればいいなとか。あとはこれにとらわれすぎると多分難しくなるんで、いい感じ。忘れかけてきたときはもうまず入るところだけですね。次のパイロンを抜けるまでの準備が手前でもできてしまってパイロンに迎えると余裕ができるということですよね。そうですそうですそうです。パイロンギリギリのところで曲げようと思うと、もうパイロン曲げるので精一杯になってしまって時間も距離もないから、慌ててその次のパイロンに向かってってなってしまうから。そうです。結局パイロンを超えれば1センチ1ミリでも超えればもう移動していいんで、早めに向こうに右なら左にっていうことですよね。はい。そうです。でそれが遅れて真ん中ぐらい移動するもんなら別にそれはそれでいいと。流れができてればですね。はい。で早い段階で準備が整えば次のパイロンを超えて1ミリでも過ぎれば次に移行していいんです。でもそれがこの今多分2メーターぐらいですかね。2メーターぐらいの時に姿勢を作れんとどんどん遅れていくんですよ。その次にでここでしっかりも移動していいところを作って移動する。でもここで向きを変えれる準備をしたら向きを変える。でここで向きを変えたら変える。でそれが例えばもうそれが遅れてこの真ん中ぐらいで移動した。で早めに作ってこう移動する。でできるだけまた戻していく手前の方で何かって時は距離を使ってパイロンのギリギリ奥まで使ってでもいいけん右に寄せる。普通にコースを走るときも同じですもんね。はい。早くその曲がってるコーナーから脱出するときにいかに早く次のコーナーに向けての準備が終わるかで、はい、次のコーナーまでの距離が長くなるということですよね。はい、そういうそれの作り方の、癖作りというかリカバリーの癖付けをするっていうのも一つあるし、この結局アクセルオフっていうかで向きが変わるんだよと。だからもう一番目的はそこなのかなって思うんですよね。無駄をなくすっていう意味で、当然パイロン行くときに遠心力が大きすぎたり車速が思ったより速すぎたりとかすると、準備がその分先になってしまうじゃないですか、終わるのが。やっぱり一
個目のパイロンが仮にそれですうまくいったとしても2個目のパイロンの抜けたところで次のパイロンに向けての準備が遅れてたらはい結局ダメなわけですよね。なのでずっとそれの繰り返し、コース走る時もそれの繰り返しそうですねっていうところが一番のその目的というか、先に流れが作れて準備ができてればその後の技術っていうのも落ち着いてできるので、そこができてからのリカバリーだったり技術だったり、ちょっとアクセル多めに入れても遊んで曲がれるはい余裕ができるためにはまずその準備が手前でできて、その手前で準備が終わらせるためにはその手前をどうやって持っていくかっていうのを考えながらやるのがスラロームの一番のその目的なのかなって思うけど、それが説明が難しいんですよね。だからパイロンも途中で何かをするっていう技術はあくまでもそれができて自分が余裕ができる状態で走れるようになった上での練習。はいなんかゆっくり走りながらそのライブ走ればいいんですよ、でこの辺からも入っていってグリップでいいんでこの辺からこう行きおけばそれが遅れた時は残りの距離はうまく有効活用するようにこれ曲がりきらんと思ったらここまで使っていいで徐々にこう手前に戻していくそうするとまたそうですね。だからいわゆるこうごまかしですよね、はいそこがなんか一番まずスラロームを何のためにするのかっていう一番のなんかこう伝えたいところとかっていうか考えてほしいところというか、ピッチングでオーバーで曲げるアンダーで加速するとかっていう以前のところがしっかり分かってないと余裕がない状態でもうちょっとオーバーステアで向き変えないかんかったとかアンダーステアでもうちょっと加速できたのにとかっていうのを途中で感じたところでそう思ったとしても使えないと思うんですよね、余裕がなかったらですね。ですです自分のコントロールの中ではですね。その確認する上でこれやりながら別にそのかっこよく絶対オーバーでこう向きを変えていかんっていうわけこれも、そうですね重要かですけどそれじゃなくていいんですよね。しっかり減速してステアリングを切る減速してステアリングを切る減速してステアリングを切るその車を運転する上で当たり前の行動の再確認っていうかその中いきなりこう曲がり寄るときにアクセルを入れたりしないで、曲がりって加速できるところでなんかそうですね確認作業いうのをやっているところですよ。あとはだけにそのアクセルを抜いたらカーリングすればあれとあれなん私も喋りながらこれはですね難しいことを今しようとしよるんですけど結構ちょっと肩の力抜いていけないので、はいなんかちょっと力が入ってるような感じ、無駄が多い感じが、それも一つの技術なんですけど、引き出しのうちの一つにはなるんですけど、効率よく同じような感じでいくっていうのも引き出しのうちだと思うので、ちょっと
時は今80%の落とさんといかんですね。この時は80%に落として80%に
ボディが黒だから、黒だから色合いが難しい。OK です。ありがとうございます。なるほど。